皆様、今回渡辺真帆と結婚した健介でございます。渡辺真帆とは私健介に日頃のように毎日毎日彼から告白を受けておりました。そもそも彼との馴れ初めは、彼がとうとうここまで有名な YouTuber になって、それから私にいろいろとお金のために私は結婚を申し込まれ、そして私はなんとそのお金のために結婚したのであります。だけれども決してここで正直に言うと、お金のためではなく、私は彼のことがとても嫌いでした。だけども仕方なく、その馴れ初めやお金のためにだんだん恋愛するために彼のことを愛す、とてもとても愛することになりました。そして私はここで彼と結婚することになりました。私は結婚したのは決してお金ではないんです。愛なんです。お金ではないんです。お金を目的として私は彼と結婚したわけじゃないんです。私は愛なんです。愛のために結婚したんです。どうかそこのところ皆さんご理解いただきたいと思います。私はお金のためではなく、愛のために彼と渡辺真帆と栗山健介が結婚したのであります。皆さんそこのところをどうか理解して分かっていただきたいと思います。皆さんよろしくお願いします。分かっていただきたいと思います。ご理解をほどお願いいたします。私は渡辺真帆と栗山健介は永遠の愛を誓って結婚しまーす。てか、やだよ、まったくってね。ええ、結婚しますみたいなね。やだよ、まったくね。よちけらっちょ、イェーイ。わかるか、イェーイ。そんなわけだぜ。世の中お金だぜ。世の中お金のためだぜ。世の中お金だぜ。世の中お金のためだぜ。世の中お金だぜ。で、お金のためだぜ。イェイ。お金のためだぜ。わかるか。わかるかけよ。よ、チェケラッチョ。イェイ。ヒーハー。イェイ、ヤマン。イェイ、オッケー。イェイ。お金だぜ。お金で決まったもんだぜ。お金で決まるぜ。イェイ、イェイ、お金でけ。イェイ、世の中お金で成り立っているぜよ。わかるぜ。イェイイェイイェイ。お金、世の中お金があれば、ブサイクだってイケメンになれるぜよ。チェケラッチョ。イェイ、ワッサーヒーハー。ヤマン、オッケー。よ、チェケラッチョ。ありがとうございました。